十二使徒の陣の発動により姿を現した消滅の塔、グランドチェイス一行を待ち受ける存在、それは闇の女王カゼアズだった。熾烈な戦いの末、エルナスを再び危機から救った一行。しかし全てが終わったかに見えたその時、次元の亀裂が生じ、一行は巨大な闇に飲み込まれてしまった。いつかグランドチェイスに会えるかな。さあ、でももしそれが運命ならいつか出会えるのではないでしょうか。彼らが生きている限りは。ダンジョンに入ります。戦闘準備をしてください。矢印はダンジョンの進行方向を示しています。最初にタップした地点に移動して、ドラッグした方向にパーティーが整列します。ドラッグするとパーティーを移動させることができます。
スキルを使用するためには SP が必要です。 SP は敵を攻撃したり倒したりすることで生成されます。使用するスキルをタップしてください。使用する場所をタップしてスキルを発動してください。カイルはいつになったら大人になるのよ。え？ドラッグするとパーティーを移動させることができます。使用するスキルをタップ、使用する場所をタップしてスキルを発動してください。攻撃を避けてください。編成メニューではパーティーに英雄を追加したり英雄の変更ができます。タップで移動している間に敵と遭遇すると戦闘が始まります。使用する場所をタップしてスキルを発動して使用する場所をタップしてスキルを発動してください。パーティースキルは一般スキルを6回使うと使用できます。パーティースキルボタンがオープンしました。
オート移動がオープンしました。
ちょっと！次に進みましょう。ミッションについてお知らせします。以上なし。英雄タイプ強化についてお知らせします。
パーティースキルについてのガイドを開示します。カイル、ふざけないで。ダンジョンプレイ中、聖域ではランダムでバフを獲得することができます。
装備についてお知らせします。俺みたいに選ばれた人間は行動は魔法って先生カイル、これからお前の先生カイル様のお出ましだ。俺を信じろ。気をつけてください。
Thank you.
る。英雄強化についてお知らせします。試練の塔についてのガイドを開始します。みたいに選ばれた人間はいつも大変なんだよ。このペースでは終わりません。
星カイル様のお出ましだ。オートスキルを使用することができます。オートスキルを使用することができます。耐えられるか。
ったく。Ugh.